宮本武蔵殿、一体何をなさる気かな。何、ちょっとした鬼退治だ。あの中身は人ならざる者を相手にするときに使うものだと。鬼の力が封じられた伝説の小手。鬼の小手。安心せい。指の一本も触れさせん。これまでの道より足を踏み外しただけでもうこんなに面白い。人は面白いことに勝てぬのだ。今一度地獄に送り返してくれる。行くぜ。武蔵